しゃっくりがずっと止まらなくて。大丈夫？助けてあげたいけど、例えばぐーっとみぞおちを抑えるとか、ぽよん、ぴょんぴょん飛ぶとか。ドゥルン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 。あきほちゃん、私も手助けしますわ。高坂さん、どうしたの？私もしゃっくりを止めようと両耳を指で塞ぐ方法を試したら急に。本当に塞いだだけですか？これで万事解決ってことで。姉ちゃん？あれ、どうしよう、春。今度は私が。無限ループ。少し多めに水を含んで一気に飲み干す。はい、飲んだよ。見せる意味何なの？感情を放て確かめろ君のリアルを So make it time 衝動の myself 求め続ければいいんじゃない。無我夢中で叫べ限界はないさ。私も手助けしますわ。高坂さん、どうしたの？私もしゃっくりを止めようと両耳を指で塞ぐ方法を試したら急に。本当に塞いだだ今度は私が。無限ループ。少し多めに水を含んで一気に飲み干す。しゃっくりがずっと止まらなくて。大丈夫？助けてあげたいけど、例えばぐーっとみぞおちを抑えるとかだけですか？これで万事解決ってことで。姉ちゃん？あれ、どうしよう、春。ぽよん、ぴょんぴょん飛ぶとか。ドゥルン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 。あきほちゃん、私